ですか？隊長さんの周りには可愛らしい子があんなにたくさんいるわけですし、誰かをお嫁さんにしたいという気持ちも少しはあるんじゃないですか？それとも一人には絞りきれないとか。確かにみんな可愛くていい子たちばかりですもんね。あら、バレました？まあ本性だなんて、私は思った通りのことを口にしているだけですよ。それで実際のところどうなんです？隊長さんのように謙虚でしっかりされた方ならお見合いの話も多いんじゃないですか？あら、どうしてです？なるほど、使命と責任ですか。そういう考えは私も理解できます。でもそのすべてを忘れさせるほどの強い思い、それが恋愛なのではないですか？あら、どうかしましたか？それは、いえ、昔からお見合いはたくさんしてきましたが、特定の人は誰もいませんよ。よろしければ隊長さんも私の恋人に立候補してみます？ああ、でもそんなことしたら三剣さんたちに怒られちゃいますね。すみません、隊長さんは誰かで構わず好きになるような悪い人ではありませんよね。でもいい人なだけでもダメですからね。たまにはハメを外すことも大切ですよ。ええ、よーく覚えておいてください。ということで、今度早速ハメを外しに行きましょうか。わあ、すごい活気ですね。今日は観光に付き合ってくれてありがとうございます、隊長さん。そうですね、あの塔も登ってみたいですし、落語も聞いてみたいですし、とにかく時間が許す限り思いつくところに行ってみたいなんていうのはダメですか？そんな優しい言葉をかけて後悔しても知りませんよ。楽しかった。隊長さん、ありがとうございます。こんなに自由気ままに遊んだの久しぶりです。ええ、本当に楽しかったです。こうして人目をはばからず遊ぶことは元の世界では難しくて。隊長さん、改めて今日はありがとうございました。そんなこと言っちゃって私遠慮しませんよ。でもこんな時間になっちゃうなんて、少しハメを外しすぎましたね。いいえ、時間が許す限り付き合ってほしいとお願いしたのは私の方ですから。だけどこの世界の夜は暗いですね。ですか、やはり慣れていない土地だからですかね。それに静かで人気もそれほどありませんし、この雰囲気なんだかお化けでも出てきそう。あ、いえ、何でもないですよ。ただそのちょっとだけ暗くて何か出そうだなと思っただけで。そんなことあるわけないじゃないですか。嫌ですね、隊長さんってば。
もう、だから違うと言って。あっ！あっちにマガツキがいます。あの壁の向こうです。幸い周囲に人はいませんし、マガツキもこちらには気づいていません。褒めてもらうには早すぎますよ。まずはあのマガツキを倒してからでないと。ご心配には及びません。私の力は遠隔精密射撃に特化していますから。私や隊長さん、それに町の人たちにも近づく時間は与えません。マガツキがこちらに気がつく前に終わらせます。周囲に敵影はありません。ああ、ようやくこれで一安心ですね。大げさですよ。マガツキの数や距離、周囲の状況が噛み合っていたからうまく対処できたというだけです。そう思われたのであればきっと隊長さんのおかげですね。もし仕留めきれずマガツキの接近を許したとしても隊長さんが守ってくれると信じてましたから。そういう隊長さんこそご自身を過小評価してはいけませんよ。マガツキを倒すことはできなくても的確な指示や行動によって助けてくれる隊長さんがいるおかげで安心して戦える、そう考えているのはきっと私だけではありませんよ。あら、それは身長が低い割にという皮肉ですか？わかっていますよ。隊長さんがあまりに素直だから少しからかいたくなっただけです。隊長さん、今何か失礼なことを考えてませんでした？そんなもの見なくても表情を見れば丸わかりですよ。もう仕方のない人ですね。まあいいでしょ。最後はバタついてしまいましたが、隊長さんのおかげで楽しい休日を過ごせましたし。隊長さん、改めまして今日は一日お付き合いいただきありがとうございました。そうでしたか。どうやら無事に恩返しできたようですね。見送りはここまでで大丈夫です。あちらの世界も忙しいのでいつでも来られるわけではありませんが、時間を作ってまた遊びに来させてもらいますね。ええ、その時にはまた息抜きしましょう。お互いにね。でも隊長さんのお仕事を増やしてしまっては私がお手伝いをする意味が。それにしても隊長さんっていつ見てもお仕事をされていますよね。そうだ、書類を軽く整理するくらいでしたら私がお手伝いしましょうか。さあ、一体何のことでしょうね。